たいなと思った曲があって、命の歌という曲なんですけども、この世に生まれたのもね、やっぱ受け継がれてきた私も、ね、両親がいて、さらにその前におじいちゃんおばあちゃんしててね、つながってきて私がいて、赤い血が流れてますが、ありがとうって気持ちを込めて、そして、いろいろ人生っていうのはその病気だけじゃなくていろんなことで本当にこう思い悩んだりとかね、そういう人生行き止まる時もある。行き止まるの違うかな、立ち止まる時もあると思うんですけれども、今こうやって今日生きてお腹が空いたとか涙が出たとか悲しいとか感情を持った時に、私生きてるんだっていうことなので、そんな気持ちを込めて命の歌を最後にお届けしてお別れしたいと思います。